みなさんこんにちは、じゅんです。いいです。今日はゴルフ場じゃないとこから音を取っております。忘年今日はですね、ゆいちゃんと忘年会、はい、お店はですね、赤坂にありますガストロノミー黒沢さん焼肉に来ております。いいね、焼肉。はい、ここはですね、岩手の短角牛というね、そういう希少価値の高いお肉。短角牛、そう、聞いたことなくない？初めて聞いた。そう、岩手県で生産される日本短角牛、岩手短角牛。なんか全然いないみたい。頭数が少ないため都内でも召し上がれる機会が、牛のね、そうそうそう、全然食べられないみたいです。楽しみ。はい、ということで今日はこの短角牛と美味しいご飯、お肉を食べながら忘年会をしていきたいと思います。はい、お願いします。じゃあ乾杯しよう。はい、ビールです。乾杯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 。お、行くね。美味しい。美味しいね。焼いていきますか。焼いていきましょう。ちょっとね、そんなに、まずはご飯をちょっと移したいと思います。はい、ナムル三種盛りキムチ、めちゃくちゃやな。新タン上ハラミ上ロース、上ロースですね。美味しそうです。これを食べながらいきますね。いってきます。いってきます。やっぱりタンからやろうか。そうね、タンからだね。では、焼かせていただきます。はい、うん、あー、いい音。合いそうな音。太陽が、太陽だな、光が。あ、いいですね。いい感じ。いい感じ。ということで、はい、タンを焼きながら、まず1本目は、コメントを読んでいきたいと思います。はい、お願いします。探します。食べていい？食べよう。食べながらね、何もいける。どうぞ。ありがとう。美味しそうです。レモン。美味しそう。いいね。美味しい。ここの焼肉本当に美味しくて、この間初めて紹介っていうか、あの来てね、食べたんだけど、本当に美味しくてびっくりして。その赤坂ってさ、なんか焼肉多いって、焼肉ってなんか多いじゃん、その韓国系みたいな、多いね。けどここはもう本格焼肉って感じで、しかもね、メインは焼肉なんだけど、なんかね、すごく面白くて、いろんな変なメニューがあるんだよね。これ、見えててんけど、アヒージョとか、フライドポテトとかね、ラザニア、麻婆豆腐もある。そう、なんかね、いろんな商品を開発しててそう、お好み焼きとかもあるのね。焼肉、お好み焼きいいね。なんかさ、焼肉ってさ、なんか飽きたらさ、じゃあ別の店行こうってなって、また焼肉食べようかなってなったんだけど、ここは何回来ても焼肉以外のものとか食べれるから、すごい、すごいのよ。あとでこれ写真を作ってポンって入れよう。これは本当にすごいのよ、この店は。おすすめです。赤坂でね、お仕事されてる方とかいたら。赤坂多いんちゃう？多いよね。会社多いよな。会社多い。ゆいちゃんで最近またレッスンをたくさんやってもらってるんだけど、こういう女性に教えてもらいたいとかね言ってました。はい、ゆいちゃんみたいな、はい、ゆいちゃんかわいいみたいな。でも
ぱゆいちゃんに教えてもらいたいっていうね、その人めっちゃあったね。あ、ほんまに？うん、ありがとうございます。はい、そう思います。でもワンポイントレッスンさ、やってるじゃん、最近。あー、や、うんうん、たくさんじゃなくて、そうね、ここみたいな、うん、やっぱワンポイントレッスン的な感じで分かりやすいですっていう風にいただいてます。ありがとうございます。だからね、いろいろやりすぎても分かんないから、うん、あ、質問、はい、まあ、アジフライさんから。長いから本当に今発信するちゃんと。ゆいちゃんみたいに美人さんのインストラクターに教えてもらうと上手くなりそう。私は新潟に住んでいるので、これから雪が降るのとゴルフ場がクローズになります、うん、関東方面へ行く人もいますが、私はそこまでやるつもりはないので、基本冬季はクラブはいりません、うん、でも、まあ、体力落とすことないので、晴れの日は歩いたりダンベルで筋トレしたりしています。わからないのが、ゴルフをするにおいてどの筋力をアップするのがいいでしょうか。内転筋、内転筋、足、インナーマッスル、腹筋とお尻、うん、ああ腹筋とお尻、うん、筋とお尻、内転筋、内転筋って内転筋、内転筋、筋肉の名前がちょっと曖昧。そうそうそう。なんか内ももだね。ありがとう。今日は内もも。あ、内ももね。内転筋、インナーマッスル、はい、お尻、この辺、体の真ん中の辺。なるほどね。だそうです。腹筋とか。腹筋、でもスクワット。はいはいはい、あの、なんだろう。腕とかはどうなの？いらない、いらない。いらない。やったらダメ。胸筋とかいらないとか。でもさ、男性って結構さ、なんか大きく見せたいからさ、うん、こことさ、ここさ、めっちゃやるじゃん。ここが一番分かりやすいというか、うん、けど、あんまりゴルフには向いてなさそうだよね。いらない。筋トレすると、高くなっちゃうから。あー、まあ確かに、男性難しいね。柔らかい方がいい。うん、かっこよく見せたくてみんなさ、鍛えてるじゃん。けども、ゴルフをやる人には向いてません。うん、いらないな。いらない。分かりました。タレ、うまタレ。タレも、もうなんか自家製、まあ、当たり前だと思うけど、タレもうまいね。いいね、美味しいね。そう。なんかこの価格良くない？うん。ニンニク、ニンニク食べる。うん。うん。うまっ。上ハラミうまっ。めっちゃ美味しいね。うん。新タンと上ハラミは、黒毛和牛、これ、はい、当店自慢のスペシャリティでございますっていうふうに、はい、めっちゃ美味しい。あのさ、ステップドリルみたいなやったの覚えてる、うんうん、あの動画ね、足揃えて開いて、どうやったっけ、足揃える、足右に寄せる、うん、上げるで踏んでから打つなんだよね。なんだけど1、2、3、4だよね。なんですが、自分の場合は1、2、3でスイングします。1、2、3、うん、リズムの取り方は何でもいい、何でもいい、うん、の3ののは左から。1、2、3のは左かかとを踏み込み、体重移動からの3でスイングを指導しています。合ってる、合ってる。要はあの、うん、1、2 の、 あの先に体重移動してから、うん、クラブを振ってほしい。ああ、その、うん、そうだ。まあ、ちょっと合ってる。うん、合ってます。合ってる。はい。先に下半身から上半身。なるほどね。はい。ということで1、2、3でも大丈夫ね。全然リズムの取り方は本当に人それぞれだから。うんうんうん。そう、人によって全然違うし、それはここで。
まあでもコロンスイングはなんかプロのレッスンでも言われたことありますっていうふうに結構人気な、うん、まあすごいね、オーソドックスな、あ、はい、食べちゃう、食べちゃう、もう良さそう、もういいじゃん、うん、鏡だからね、ライトマナーで、なるほど、これあの、うん、ウッドが苦手な人必見のワンポイントレッスンなんですけど、うんうんうん、キヨジージーさんからめっちゃ京都弁やしさては京都へ帰ってきたのかなっていう風にコメントいただきました。なんか多分撮影の前日か前々日に、うん、京都の時の友達と、うん、家で飲んでて、うん、今みんな東京にで働いてんだけど、うんうんうん、集まるとどうしてもやっぱり全員めちゃくちゃ関西弁だし、絶対そうだね、関西の人たちと飲んだ後だったんだ。そうそうそう、うん、でも確かに京都帰ったら、うんうん、めっちゃ東京帰ってきたらすごい強くなったねって言われて、うん、だから私年末年始また京都帰るから、うん、年始会うとめっちゃ京都弁だ楽しみだねまあでも普通には普通にも出てるもんね。でもなんか京都の京都にまだ住んでる友達とかと電話で喋ると、うん、なんかもっとすごいとか、で関西の方面電話とかすると、うん、なんか敬語でもすごいこう抑揚が違うから、あーそうなんだ、確かに語尾ぐらいかなって感じだよね、うん、普段は絶対。でもだからみんなだから、まあ、純ちゃんとかも関西の方面に電話とかかけたりした、うん、して喋ったら、うん、絶対違和感あると思うんだけど、ね、それ聞くと懐かしい、こんな感じなんだろうなみたいな、すごいなんか京都の、うん、何々や境とかで聞くと、うん、あ京都弁やったな、そういえばそんなやったかもしれないとか思う。境は言わないもんね、何々やから何々や境とか、ゆいちゃんも言うの？言ってたと思うね、何々しよし、しよし、何々してて、しないといけないよみたいな、しないよ、しよし、でもいいよ、じゃおばあちゃんと住んでたから、うん、余計多分なんか昔の人がすごい使う、うんうんうん、舞妓さん言葉みたいな、へー違うんだ、舞妓さんだもん、めっちゃゴリゴリや、そうなんだ、何々とすみたいな、みんなが思うところの教科で、そこまでは強くないけど、うんうんうん、そんなこと喋るみたいなことでもおばあちゃんとかが使ったりするから、それで聞き慣れてる。なるほどね、ということで帰ってはいませんっていう、帰ってはない、はい、京都の友達と飲んでたはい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 、いいね、これあアドレスの向きみたいな、スパッと決めてって言ったら出たんだな、あったあった、それで確かにと思うやつがあって、スパッと決めてもアドレスした時なんか違和感あって修正することあります、だけど最初の方が合ってます、うん、合ってますけどね、なんか多分人間の体ってすごいのが、うんうん、まあその目で 見た時の情報が脳みそに行くと、うん、自分ではそんなに動いてないつもりでも、うん、勝手にこう動いたりとかする、うんね、あるよね、エレベーターとかエスカレーターとかさ、止まってるエスカレーターとかたまにあるじゃん、うんうん、点検中で、うん、それ乗るとってなるよ、うん、そうそうやつでしょ、なんかこう右向いてる左向いてる、そんなわけない、うんうんうん、みんな絶対言う、うん、そんなわけない、うん、でもこうクラブに置いて、うん、ほらねって言うと、うんうんうん、お前絶対なるんやけど、それって目で見てる情報がまっすぐやから、脳みそ的にはまっすぐなつもりやから、そうね、やばいよね、なんか慣れた方がいい、だから基本自分の体的には、うん、自分の体の目標物よりも絶対左に向いてるはずやから、うん、グラブ1本分ね、そうね、ペースの向きが目標に向いてないとダメやから、そうだね、それの1本分自分の肩は左に向いてるから、うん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 、それに慣れないと一生右向いたまま起こる、自分の体が目標物に向いてると1本分全部右向くから、うんうんうん、これじゃパターとかも、うん、ほんまにめっちゃ多い、
多いよね。多い。どこ向いてんだろうって思って。だからあのなんていうの、反対レッスンの反対側から見てたら、もうめちゃくちゃ右向いてるの。へえ。だけどパターっていうクラブと違ってもうヘッドがこうふってこう、あ、そうね。手首でこう、ね、うん。ちょっとやりやすいから。うんうんうん。みんなものすごい角度でこうヘッドを動かしたりするのを見てると、うん、それでまっすぐやと思う。当たる瞬間にはもうこう、うん、ちょっとこうかぶってる状態になってて、うんうんうん、プルショットみたいな、あの、右にまっすぐ出るの、うん、プッシュみたいな、プッシュ、うんうん、それの反対用語でプルショットって、左にまっすぐ出ることプルショット、引っ掛けみたいなね、そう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 、そういう状態になって、それがまっすぐやとみんな思ってるから、うんうんうん、なんかたまにこうものすごい速いグリーンとかめちゃくちゃ切れる、うん、ラインとかやと、うん、急になんか合わへんくなったりとか、うん、長距離のパターンの時にすごい変な方向になったりとか、そうね、右向いてって左打つが正解だと思ってた、肩がこうピンにこうやって向いて、もちろんその逆もあるけど、めちゃくちゃ左向いてる人がめっちゃカット打ちにした結果、ま、うん、っすぐボールが飛び出てる、うんうんうん、でもそれってまっすぐ向いてるだけのしたらめっちゃ右に飛ぶわけよ、まっすぐ向かって、うんうん、そうか、だけどその人的にはもうそれがまっすぐ、自分が左向いてボールが右に飛び出ることがもうまっすぐみたいな、それがめっちゃなんか結構へみんなちょっと気をつけてほしい、なるほどね、まあちょっと本当にやっぱちゃんと人にまっすぐかめられてるか聞いた方がね、うん、いいよね。でも最近私もなんか気にしないでやったりするとさ、やっぱ変な方向向いちゃってて、この間もなんだろうな、こうやって向いて構えるんだけど、なんか気持ち悪くてどこ向いてんだろうみたいになっちゃって、全然打てなくなっちゃったの。純ちゃんはどっちかっていうと左向きがちゃ、あ、こっち左、あ、そう、うん、左向いてる純ちゃんは、そう、右じゃなくて左、あー、なるほどね、なんかもう、あ、そうね、最近ほんと左飛んでるかも、うん、なんかなんかもしかしたら、うん、こう左にめっちゃ引っ掛けたみたいなって思ってるボールがまっすぐ、うん、左に向いてるから、うん、もうなんか当たりよくて、私の中でまっすぐなのに左パーンって行くとこがあって、うん、えみたいな、じゃあどっちかっていうと左、右じゃなくて左、うーん、なんか右向いちゃってる時もあったから、うん、それもなんかちょっと開こう感を出してて、うん、そうそう、見すぎちゃってるか、そうそうそう、でもなんかアプローチあんだけ上手かったら、うん、セカンドでどれだけ離れても大丈夫でしょと思ってた。確かに純ちゃんの場合はアプローチがないから、うん、もうとりあえずグリーンキュアまで来ればもう、そうね、もういいでしょ、うん、そう、夜でしょっていう、うん、でなんかそういう感じでゴルフしてたらもう、うん、スコアまとまってくるやん、うん、まあね、大叩きはしないかもね、なんか年明けあれやりたいな、何やりベストスコアを狙う会をやってほしいってなって、うん、私いい、ね、生涯のベストスコアが66なのね、すごっ、もうそれめっちゃゴルフ頑張ってる時に、うん、なんか試験受けに行く前かな、うん、の時に66やったの、すごっ、もうそれ試験で66だったの、70とか69とか68は学生の時になんかこう、うん、ふわっとしたタイミングで出たりとかするよ、たまたま、うんうんうん、66か、最高やった、あの集中力今できるみたいな、うん、もうゾーン入ったのかな、入ってる入ってる、もうだから誰とも何も喋ってない、ずっとスコアの表みたいなやつ見て、じゃあもうもはや喋んないこれ、そうそう、もう全く喋ってないその時は男女中誰とも喋ってなくて、あ、でもキャリーさんになんかLINE聞いたぐらい、うん、このこうですか、うん、なんか私もスコアいる時雨の日なのね、うん、雨の日喋んないじゃん、なんかやっぱ喋ったりとか人のこと気にしだすとなんか、うん、私あと後ろ向くのめっちゃ気になる、この間もそうだったね、もうすごいなんかキャディーやってる時のくせかもう後ろに向くみがセカンドで待ってるともう、あ、怪しいな怪しいなみたいな、うん、もうラインとかいいから打って打ってみたいな、めっちゃなっちゃう、嫌だよね、そう、すごい嫌やな、逆に私自分がキャディーで前に組みたら絶対めちゃくちゃ手前で守る、うん、それはさ、でも結構マナーだよね、うん、なんか
うちはそもそも女子だからさ、女子がラウンドしてるとさ、みんななんかキワキワまでカート寄せてきてきてさ、なんならさ、後ろでこうさ、ティーグラウンドのさ、後ろで立ってたりとかするじゃん。あー、嫌やな。なんでカートで座ってられないのかなって思うけど、祈れると緊張するし、やめてほしいみたいな。もうティーグラウンドの後ろは本当やめてほしいよね。やめてほしい。普段も本当やめた方がいい。あれね、そう、なんか遠目に見てほしい、その近い距離が、うん、近いよね。ロースはいいかな。じゃあちょっとロース焼くからで、はい、ロース焼いちゃいます。美味しそうすぎる。このロースがあれですかね。このロースが岩手三角形のスペシャリティなロースですね。スペシャリティ。いや、すごい。でもあんまなくない？三角形って聞いたことない。聞いたことない、はい。ちょっと皆さんもね、ぜひ見てくださいね。じゅんちゃんは、はい、何でしょうか。ベストスコア、はい、ゆいちゃんと一緒に回ってる、そうの78、ベストスコアを狙うかい。いいね。でもそしたらもうちょっと65は出る気せんみたいな。マジで出る気せん。そうだね。今のベストスコアとしたらどんぐらいなんだろう、ゆいちゃん。今去年パープレイじゃん。あ、そう、そうだね。去年、今年か。今年は出た。今年何歩やろベストスコア。70前半やったと思うけど、もう覚えてへん。もうハイボールでございます。回れていいによるよね。そうだよね。あと距離だよね。そうだから、なんかね、66出した時は白やった、うん、青とか黒は絶対出ん、うん、そうだよね。難しそうだから、セカンド全部打ったよね。確かに。そうなるとやっぱ180とかってか、うん、ウッドで180しっかり打てて、うん、5番ウッドでね、うん、それが乗るぐらいなさ。そうやっぱもうなんかそういう時は青とか黒から回る時はセカンド乗らへんことが前提なんで。そうだね。それは確かに受けた。ありがとう。難しくなっちゃうね。そう、なんかならへんことが前提やし、うん、だからバーディーを取りに行くゴルフじゃなくなるよね。そうだね。パーを狙うゴルフになるから。でも白とか、まあ赤はあんまり回らないけど、白の時ってこう、うん、バーディーを狙いに行くゴルフ。うん、そうね。で、なんか、あ、今日あかんなー、で、パーがするみたいな。そうか、ゆい、私はでも白はバーディー狙えるのか少ないかな。あー、なんか何だかね、まだ、うんうんうん、なんかちょっとあれ、白やったやん。うん、40が30、うん、30台出すのがね、バーディー取れる、バーディー欲しいよね。バーディー狙えるようになるんだったら、やっぱもうちょっとドライバー飛ばないときついかなって感じした。めっちゃ飛んでたよね。いや、あれ飛んでるように見えるだけで、ね、ように見えるだけ。ちょっと何とかつける。いや、美味しそう。うん、うまっ。短角牛、うん、短角牛、私は、まあ、この間食べたんですけど、短角牛味はついてる。めっちゃ美味しい。私今ね、黄身つけてた。いや、めっちゃ美味しいね。うん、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 うまっ。本当に美味しくて、この間食べた時に、その時も結構辛口のこと言う、なんか仲良い女の子いるんですけど、たまに一緒にご飯食べてて、焼肉屋さんもまずいって食べなくなった。え、一切手つけないの。分かるけどさみたいな、
私が全部食べなきゃいけないじゃんみたいになるんだよだけどそういうこと一緒にめっちゃ美味しかったよね、うん、このロースめっちゃ美味しい全然脂ない、うんうん、ほんまにそうでも硬くないねめっちゃ美味しいよこれめっちゃ美味しいよ、うん、ゴルフの後は焼肉だしいやでしょうねもうあの堀川みくむさんがお肉めっちゃ好きよ、うん、あ、そうなの、うん、インスタ見てるとめちゃくちゃお肉ばっかり出てくる、うん、お肉とサーモン、お肉とサーモン、お肉とサーモン私インスタめっちゃ見るので女子プロもちろん、男子プロも、うんうんうん、最近のもう水道家さん息子さんと2人で あれも何インスタとか載ってるのあのなんか TGA のアカウントで載ってるの、うん、もう一生そればっか見てるいいよねなんか思った髪型じゃなかったでも息子さんのなんかあの、うんうんうん、角刈りっていうのなんかもう角刈りじゃないかなんだろう、うん、確実にタイガー・ウッズの遺伝子受け継いでるよねみたいなゴルフみたいなもうさパター入れた時もかっこいいみたいなでも、ね、あれああいうのいいよね、うんあの2人のラウンドとかさ見たいでさめっちゃチケット売れそう確かに貸し切れるよねはいということで、はい、忘年会1本目はコメントコメント読みになっていたんだけど結構いろんな話したよね一旦ね、はい、コメント読みで終わりにしたいと思いますこれからねどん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 酔っ払って2本目3本目の方がちょっとどうなるかどうなるか分かんないですけど撮っていきたいと思いますまずはこれ締めたいと思いますはいということで1本目コメント見よかったなと思った方はチャンネル登録と高評価コメントよろしくお願いしますそれでは次回の動画もお楽しみに。